それでは今日の問題を解いていきましょう。今日の問題は、まあこういう問題非常に久しぶりな気がしますが、普通に方程式でも何でもない分数の計算です。2023の2乗プラス2022の2乗プラス1分の2022の3乗プラス2021の3乗プラス 3×2022×2021-1 ということで、指数上、まあ類乗が出てくるので、まあ中学3年生から高校1年生ぐらいがターゲットの問題なのかなというふうに思います。この手の、まあ、計算問題を取り上げるとですね、必ずちょっと意地悪な方がコメントで、電卓で計算すればいいじゃんみたいな、コメントいただくんですけども、まあ電卓は基本的には使わないです。ではどんな風に計算していくかということなんですけど、まあ出てくる、まあ4桁の数字が2021、2022、2023という、まあ、3つに、集約されているので、真ん中の数を x と置いて x-1、x+1 みたいな風に置いてですね、ちょっと方程式的に、きれいに整理をしてから最終的に数字を計算するという方法をとってみたいと思います。式が結構複雑なんで、まず分母から分けて計算していきます。まあ、x で式を表すと x+1 の2乗プラス x の2乗プラス1ということになりますね。で、これ x2 乗プラス 2x プラス1プラス x2 乗プラス1ということなんで、式を整理するとどうなるかというと、2x2 乗プラス 2x プラス2ということで、まあ2でくくってあげれるので、2×x2 乗プラス x プラス1というような形にきれいに整理してあげることができます。次に分子の方ですね。こっちの方が3乗が出てくるので計算が少し大変なんですけれども、x で式を表していくと x3 乗プラス x-1 の3乗プラス 3×x×x-1-1 というような形になります。まあこれも普通に展開していけばいいわけですけれども、 x3 乗プラス x3 乗マイナス 3x2 乗プラス 3x-1 プラス 3x2 乗をマイナス 3x-1 というふうに展開していきます。で、これすると見ればわかるんですけれども、まあ 3x2 乗の項とか消えていきますし、3x の項も同様に消えていくんですね。じゃあこれ整理するとどうなるかっていうと、2x3 乗マイナス2というふうになります。これもまた2でくくってあげれて、あ、これ2約分できるんだなとかわかるわけなんですけど、2×x3 乗マイナス1ということで、 x3 乗マイナス1、因数分解しておきます。 2×x-1×x2 乗プラス x+1 ということになります。ここまで来るとですね、ああなるほどねっていうふうにもう式が横に並んでいるので分かってくるわけなんですけど、まあ元の式に合わせて x で整理してあげると、2×x2 乗プラス x+1 分の 2×x-1×x2 乗プラス x+1 というふうになって、これきれいに約分ができます。したがってこれ元の式は x-1 ということを表しているので、x は2022ですから 2022-1 ということで、2021という答えが出てくるわけです。まあ数字の計算をそんなにいっぱい行わなくても答えが無事に出るわけです。
ではちょっとおまけでですね、電卓派の方に向けて電卓で計算したらどんな数字が出てくるのかということをちょっと示しておきたいなと思うんですけれども、まあ一番大きな数何が出てくるかっていうと2022の3乗っていうのがまあ出てくるわけなんですね。これをじゃあ電卓で計算するとどうなるかっていうと、まあちょっとまず 2022×2022 ってどうなるかここにバーッと書いていくんですけれども、まあ本当にまあ機械的に計算しているだけなんで、まあこの計算はどうでもいいというか、まあ誰でも計算できるわけなんですけど、まあこんな桁数の数になるわけですよね。まあ4桁 ×4 桁なんで、まあわかると思いますけど、7桁のね数字になります。408万8484ですね。でこれにさらに2022をかけるわけなんで、まあ10桁ぐらいの数になるということがわかるんですよね。まあ一応なんか計算してみようと思ってこの時必死に計算してます。まあ2022でね2をかける掛け算がずっと出てくるので、まあそんなに何度も何度も計算する必要がないので、まあ割とすんなりできるのかなとは思いますけどね。こんな風にしてまあ2021の3乗だとかいろいろ計算してたら本当にすごい時間のかかる計算だなということがここでもわかると思います。まあ計算すれば答えはまあ出てきますけれども、2022の3乗ってまあおおよそ10桁ぐらいの数になるわけなんですね。まあ1桁目が2の3乗で、まあ1000というのは10の3乗ですから10の9乗ということで、まあだいたい10桁ぐらいの数になるということがわかる。まあ実際こんな数になるわけなんですけど、まあ実際じゃあこの数電卓で計算できるかっていうとですね、例えば、まあ家庭用のですね、本当になんか大きな桁数の電卓でも持ってれば別なんですけれども、スマホ内にあのソフトとして内蔵されているような電卓だと、有効桁数を超えてしまうので基本的には計算できなくて、途中までの数で、まあ、概数で E の何乗みたいな風にですね、まあ簡略化された、まあ、正確な数は出てこないというようなことになるのがほとんどなんじゃないかと思います。いかがでしょうか。単純な計算なんですけど、まあちょっと電卓でやるのは厳しい時はこんな風に1回方程式に還元してですね、もう1回計算し直してみるとシンプルに答えが出ますので、ぜひ試してみてください。この動画が気に入ったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。